ここで遊んだのいつの頃だっけな。懐かしいね、ここ。幼い頃この辺りで迷ってワンワン泣いた記憶がある。お前が泣くとこが想像できないぜ。もうずいぶん長いこと泣いた記憶がない。お前は何でも我慢して心に溜め込む悪い癖があるからな。春にはメダカやオタマジャクシ捕まえたっけ。水が気持ちよかったな。ほら